長い歴史が木に生えて今も栄える城下町犬山ほんに犬山よいところそれよいところ岩にしぶきの花が咲く川の景色も絵のように揺れてなおます揺れてなおます旅心それ旅心スイカそろっと後ろ張ってやって。
友達も。力でもってよろしくうがまた飲む何がまた出るまた飲むまた出る何回も何回も繰り返しうが何時もいたしうが何時をするから何時と名前がついたと言われておるこのうがの会10月の15日まで行っていますセコンド